2011年1月ね、初めてのこのホットスペース中原さんでのドッグセラピー、イブの贈り物、ね、ワンちゃんと楽しいお時間を過ごしていただきましたか。ねえ、今日おじいちゃん、ね、初めてご参加のおじいちゃまがとっても素敵な笑顔を見せていただきました。おじいちゃまの抱かれてるこのお名前は何でしたか。ああ、すごいですね。ねえ、脳が皆さん活性化してとてもいいですね。じゃあ杉本博さん。はい。あら、いいお返事だこと。ね、今日は。ね、今日はタニシのお話をしていただいてね、熊谷でね、田んぼでタニシが取れるんですよね。タニシいっぱい持ってやるか。ああ、今度ね、お話をいろいろね、ご高齢の方にいろいろ知らないお話まで伺えて、私も今日はお勉強させていただきましたよ。ね、杉本のおじいちゃまに教えていただいて。ね、いや、来月もっといい話で、おじいちゃま帰って名前を覚えておいてくれるこの名前は何でしたっけ？ピンポーン、すごいですね。すごいです。このはいいね。ねえ、本当素晴らしいですね。ここで書いといてください。どこに書いとかない。はい、取って。そうだよ。そう、なんか日記に書いとかないと今日。今日は17日だか。はい。そうですね、17日。いや、俺から一度ぐらいちょっと早く会いましたって。書いておいてくださいね。来月またお邪魔するときに私が質問しますからね。そしたら名前早とって言えるように。来月ちゃんと知識がね。来ますよ、毎月伺って月曜日にね、また来月ね。早とかいると。ねえ、伺いますから、また次の楽しいお話ね、聞かせてください。初参加のおばあちゃまもいらっしゃいましてね、まあ途中で皆さんお風呂入られてたり、久しぶりに6ヶ月ぶりに会われたおばあちゃまとか、今日もね、初めに年明けに楽しいおじいちゃまはこの抱っこしてる子の名前覚えましたか？わかりますか？この子の名前、マリエ。ねえ、いつもね、ワンちゃん抱っこしていただいてとっても嬉しそうな笑顔を見せていただいて。マリエちゃん。マリエちゃん。ね、もうワンちゃんに夢中のようでね、名前よりももうワンちゃん次々抱っこしていただいて楽しそうにしていて。ねえ、してから怒られちゃいましたよ。ね、それでは一番今寒波でね、寒いですよね。ね、ひろしおじいちゃんも寒いですね。寒いですね。両方もわかりません。ね、アメリカでそうなったから。早とはそうじゃないから。ねえ、ここはね、床暖房もあってね、とっても皆様にお優しくて、私たちも膝をついてもね、暖かいんで、本当にこの施設は素晴らしいと思います。また今年も2月にまた12回ね、毎日一度お伺いしますので、その時によっていろいろ連れてきてますよ、おじいちゃまね。その子違いますけど、おじいちゃま隼人を覚えててくれるように、来月も隼人を連れてまいりますからよろしくお願いしますね。じゃあ今日頑張ってくれたちょっとセラピーパピーのもう一度名前を呼びますので、拍手でもしていただけるとこの子たちも嬉しいと思います。じゃあおじいちゃまこの子何でしたっけ？名前は？私のこの抱っこしてそうですね。素晴らしい。今聞いて忘れて。なかなかみんな忘れちゃうんですよね。どうでもいいことはね。この子はわかる方いない？ボビーちゃん。ボビーちゃん。ありがとうございます。この子はルルと言います。そして最後ちょろちょろしたおじい様に怒られたマリエです。マリエです。そしてソフィーちゃん。ほらすごい。ね、おじいちゃまの脳が活性化して名前を覚えていただき、おじいちゃまも来月までソフィーちゃん覚えられますか？大丈夫は素晴らしい。じゃあソフィー連れてきます。
ね、お家にこっそり書いといてくださいね。ね、そしてゆみちゃんが抱っこしております。ね、この久々にちょっと参加しました。おやつタイムだけ元気だった。この子はエンジェルでした。今日はね、このメンバーでしましたので、皆様拍手をお願いいたします。本日は本当にお招きいただきまして、また今年も頑張ってね、おじいちゃんも楽しみにしててくれてますか？そう、この年って早くなる。そんな早くねいけないよ。何をおっしゃいますか？大丈夫です。ただね。ねえ、まだだけど寒いですからね、まだ今月も来月も本当に風邪をひかれると、それがね一番危険にいろんな病気になってしまいますので、どうか暖かくなさってお風邪にね、お風邪をひきませんように、うがいと手をよく洗ってちゃんと洗濯して皆様お過ごしくださいね。そして来月も元気な笑顔を見せてくださいませ。ね、本日はどうもありがとうございました。